さあ、行きますわよ。波動を突き進む曹操は、長老の治める漢中を平定した。これに危機感を抱いた益州の劉備は、慶州の一部を孫権に返還。孫権は劉備の要請をのみ、曹操領に出兵した。狙いは長領が小勢で守る合肥である。波動の後継にして次代の雄曹丕は、自軍の危機を敏感に察知。自ら兵を率いて合肥に急行する。彼の妻辛姫もまた夫の身を案じ同行した。愛する者に守られるだけでなく、共に戦う存在でありたい。麗しき花はそのことを証明すべく戦場で咲き乱れる。援軍かたじけない。心強い味方を得られ助かり申した。このご恩に報いるためにも必ずや奇襲を成功させてみせましょうぞ。長領様のためならたとえ火の中水の中、ほんといろんなところに飛び込みましたよ。敵の大軍を見ちゃいました。本当に勝てるんでしょうか。長領様と利天様にはそんな過去が。お二方の今の連携を見ると信じられん。呉とは違うのですよ。呉とは呉の官名と領頭のように仲違いしない、これがお二人の大人なところですって。我らは貨幣だが、それゆえ大軍を率いる孫権には油断があるはず。長領殿は叔父の仇とも言うべき相手だが、国の大事を前に支援は捨て申した。長領殿と力を合わせ、必ずや敵の大軍を退けましょう。孫権は大軍を率いている。対する我が軍は小勢、数では勝負できぬ。長領の奇襲、その成否がこの戦の明暗を分けよう。我が君、私もご一緒いたしますわ。この身、少しでも我が君のために役立てたいのです。よかろう。私と共に来るがいい。奇襲で敵を殲滅する。まずは周囲の敵を一掃しろ。覚悟しやがれ。ひとひねりにしてやるぜ。
伏して別行動を取る。敵の注意を我らに引きつける。進軍を始めろ。悔しや、ここは引かれば。敵将討ち取りましたわ。待て、この手から逃れられると思うな。レンシ殿は俺らにも優しくしてくれる。レンシ殿のためにも頑張らねば。レンシ、聞き覚えのない名前です。一体何者なのかしら。近づかれませんと策に感づかれてしまいますぞ。趙軍へ武の髄をもって水産戦。長領だ、長領が来たぞ。敵は浮き足立っている。この機を逃さず攻め立てよう。少しと優しい女性が敵軍にいるそうだぞ。尊権を支え守って。
優しい美女がいるとは興味深い。その戦場にいるのだろうか。我が国の美女は高嶺の花だが。おっと、失礼を。兵士に親しまれるなど理解できません。剣の行方、まだ勇気にならないようですわね。この程度の力で誰かを守ろうなんて甘いですよ。あ、お言いなさい。そこまでにしてもらおう。
追っていたはずの商人に邪魔されるなんて屈辱ですかと。私は大切なものを置いて逃げはしない。レイジ、お前が私を守ってくれたように、今度は私がお前を守ろう。そちらにも迎えが来たようだな。行け、孫権。我が君？孫権を撃つ絶好の機会でしたのに、どうして？構わん。奴の首にそなたの身を危険にさらすまでの価値はない。大切な方の船で時代を迎えたいものです。